どうも、コウスケです。今日はですね、後ろのアメリカン、こちらのですね、売ります動画をやっていきたいと思います。みんな大好きですからね、最後までぜひ見ていただけたら嬉しいと思います。よろしくお願いいたします。旅する勝間岳。こちらのですね、ジェイコなんですけれども、オーナーさんがこちらでございます。ヤスさんです。よろしくお願いします。なんかヤスさん、ヤスさんも売っちゃうってことになると、なんか大変な感じになってきますね。林家も売っちゃって。まあそうですね。何を企んでるかっていうね、そっちの方が気になるなということなんですけれども、はい、とりあえずこれ外装から、はい、まずね、説明をしていただきながら、はい、見ていきましょう。よろしくお願いいたします。旅する勝間岳。はい、こちらのキャンピングトレーラーなんですけど、ヤスさん、212でしたっけ。212 QBW でございます。前回もですね、あの加賀谷さんの、キャンピングトレーラーと全く一緒ですか。同じ方ですね。同じ方ですよね、うん、の売ります動画でございます。なんでざっくり、外を見ながら、でも初めての方もいらっしゃいますからね、ちょっといろいろ見ていきながら、ご説明していきたいと思います。前なんですけれども、前は8キロボンベ、8キロボンベが2つ積んであって、後ろに、家庭用エアコン、エアコンの室外機が、はい、がついております。で、ディストリビューションヒッチと、あとこちらがスタビライザーですね。これは実は外しちゃいます。外しちゃいます、はい、だからなんでこれは買ってもらってということですね。そうですね、はい、っていう感じです、はい、ガス管は、ガス管はついてます。ついてます2つ、はい、はい、でこっちが、収納ですね。収納は開いてますかね。突き抜け、まあ今入ってるんですけど、向こう側に突き抜け、はい、向こう側に突き抜けている、ちょうど向こうが開けてきます。はい、こんな感じですね。向こうに突き抜けている、これベッド下ですよね。そうです。の、収納でございます。で、このシールは、これはビアゲインビレッジの思い出クラフトビールのクラフトビールの思い出、はい、欲しい方はつけておきますっていう感じ、はい、でこっちが窓があって、でこの辺がシティウォーターと、あとこっちがブラックタンクの、ブラックタンクの洗浄です。でシャワーの外部シャワーがついていると。でこれライトを、ここ光を照らすっていう感じですか。そうですね。でここにダンプ用の排水、はい、これブラックグレー両方ともっていう感じですかね、はい、でボイラーと、清水の排水ですね。清水の排水が、まあ、これは、両方ボイラーの排水です。あ、両方ボイラーなんですね、はい、で清水タンクの排水はこっちに、あ、清水タンクがこっちについてるんですね、はい、あ、そっちにもあるんだ。結構いろいろついてますね。これはあのオーバーフローの分のドレーン、あ、がついてるんですね。でここが給電、そうです。で冷蔵庫、はい、引っ張り出すような、あ、もうコードが、あ、いいっすねこれ、はい、引っ張り出して、まあ、そのまま、ね、しまう、はいはいはい、っていう感じで、右側が給水、給水です。給水のタンクが300リッター入ります。300はやばいっすね、はい、これすごい入るんですよね、はい、ロッキーマウンテンエディションって言って、あ、300入るのはこれ、そのそれだけ、ロッキーしかない、ロッキーだけっていうこと。 それがロッキーマウンテンエディションだったんですね、はい、前回何がロッキーマウンテンエディションか分かんなくて、そう、あの断熱とか、あ、断熱もちょっといい、よくなっている、はい、で FF ヒーター、そうです。でボイラーがあって、こっちがテレビのインプット、入力ですね、はい、ソーラーは積んでるんでしたっけ。積んでます。あ、ソーラーも積んでるんですね、はい、何ワット積んでるんですか。ちょっと分かんないです。ちょっと分かんないですね。一回覗いてみましょうか、はい、どんぐらいのがついてるか。ソーラーありますね。ちっちゃいですね。ちっちゃいのが右の前、100ワットぐらいなのかな。どんぐらいなんですかね。また分かったら、はい、後ろですね、リアはスペアタイヤがついてて、これなんですか。あのヒッチカーゴなんかをつけられるような。一回もつけたことないですよね。ないっす。持ってないっていう状態ですか。そうです、持ってないっす。でもある人はつけれますよ、ね、はい、はい、安さん、そしたらこちらの入り口部分ですね、見ていきたいと思います。これガスがつながってるんですか。それガスの外部、あ、外部のガスの出力、うん、出力というか、まあ、ここでバーベキューキットとかつないだりとかっていうことなんですかね。やったことないです。やったことないですけど。で、こっちが、テレビのアウトプットがついてて、 AC の二口ですね、はい、がついてます。テレビが見れます。でテレビここに引っ掛けられます。で上に、換気扇がついてるという感じですね。でこっちに入り口がありまして、2段の
階段がついてます。でドアストッパーがで止められると。これ僕ドアストッパーついてないんでこれ便利ですね。ああそうですよ ね、風が強い時とか車種によってはこのオーニングがここら辺にあって止められな いな。まさに僕です。あそうなんですか、はい、止められないですよ。もう全然止められないですね。もうプランプランの状態ですね。でさっきの、通り抜けてる、収納ですねがこちらにあると。あ左側にも入れられるんですね。あベッド下からつながってるんです。ベッド下につながってベッドを跳ね上げられるってことですね。はい、はい、こんな感じの外装でございます。2021年ですよね。そうです。2021年に購入されたんで1年半ぐらい、使われているという感じで、めちゃくちゃ綺麗です。外装もシルバーですね、はい、汚れも目立たないという感じでございます。中の方に行ってみましょう。旅する勝間岳。安さんすいませんテイク2です。僕がマイクを落としてて全然入ってなかったという大変申し訳ございません。あの室内からですねやり直したいと思います。今安さんが寝てるのが入って右側のですね、ベッドルームでございます。クイーンサイズですね。クイーンサイズでこんな感じで、ちょっと僕も一回ね寝てみますが、はいこんな感じです。2回目ですこれ、はい、大人2人で余裕だよという話をさせていただいて、3人でもね、はい、パツパツだったらいけるんじゃないかという感じの、クイーンサイズのベッドで、ここにもですねカーテンがついてて仕切ることが、できるという感じです。はい安さんこれベッドも跳ね上げられるということなんですけれども、はい、広っ。あこっからのアクセスめちゃくちゃいいっすね。でもあんまりここからのアクセスで使ってなさそうっすね。いや使ってますか。下ろしただけです。下ろしただけなんですね、はい、ここががっつり入りますね収納。そうですね素晴らしい。で新しいモデルだと仕切、はい、られてるんですよね。そうなんですね、うん、ガサガサ動かないように。加賀屋さんですね。のやつは多分ここで仕切られてて、仕切られてるんですね。向こうとはなんか独立してる感じでした、ね、まあでもこれ一緒になってたら一緒になってたら便利は便利ですね。そうですね。はいこんな感じで下も収納になっております。で両側にですね、収納がありがとうございますついておりまして、なかなか奥行きもあって見た目はねちょっとそんな入らないそうだなと思うんですけど、結構横が広いですよね、はい、奥も長いしっていうのが両サイドに、ついておりますと。で上にも置けるようになってて、ブルーのライトがねついております。で左側に、エアコンがついてます。でこれがこっちにね吹くので、はい、この左側のリビングの方はサーキュレーターを回していただいた方が冷えるのかなと、はい、もちろんあの上にですね30アンペアのエアコンもついてるんですけども、使える場所がそうです ね、はい、ちょっと限られているのでっていう感じでございます。で両サイドに、AC もついてました ね、これ便利ですね、これついてるの、はい、で、ここにもマウントがテレビのマウントがあるのでつけられるよと。今は、おしゃれな時計がついているという感じで、はいございます。でこっちが、お手洗い。さっきもう一回やってるんでスムーズですね僕たち。はい安さんはですねこれオプションでウォシュレットついております。水もですね300リットルあるから、はい、バンバンお尻を掃除してもういいよと、ね、はい、はい、で、シャワールームがこっちですね。こんな感じでございます。で、こちらのヘッドを変えたということで、はい、手元でね入り切りができるので、混合線ではないんですけれどもお湯の調整をしなくても、何度も使えるという感じです。で収納もこちらも収納になってて、で、ここが手洗いで下にも収納ですね。でこちらにも収納がついてると。で AC があるのでここドライヤーとかもね使えます。で上がですね申し訳ない程度の、マックスワンもどきがついてると。これもやったんですよねさっき、はい、はい、ありがとうございます。で、左側がキッチンになってて、2つ分かれていると、はい、アメリカンはどういう使い方をするか僕たちは分からないという感じでございます。何のことか分かんないですよねさっきの、ね、洗い方がね1個にしてほしいよっていうくだりをやって、
絶対1個の方が便利ですもんね、日本人だと。そうですね、2つ分けないですから、うん、でこっち混合線になってます。でおしゃれな感じの、これ伸びるんでしたっけ。伸びます。あ、そう、伸びるんです。これ伸びて結構いろいろ、あ、入ってるから水圧も結構、まあまあ、水圧も確かに、うん、そうですね、これさっきやらなかったからいいですね。そうですね。めちゃくちゃ普通に使えますね。シャワーにもなって、すごい、シャワーにもなって、はい。でこれいつ、やっぱこのアメリカンってこのポンプの音はもうしょうがないですね。そうですね、すごい音ですよね、はい、うーんっていう音が聞こえます、はい、で上が収納ですね、こちらがこんな感じで、はい、大きめの収納。アメリカはこうなんかね、枠とかないんですよね。ただもう箱になってるっていうのが大体通常でございます。だけど一応ここはね、ちゃんとカトラリーが入るように、これ BAB も入れていただいて、一番上にありがとうございます。でこっちもこんな感じで、こっちもね、アメリカンらしく、この排水というか、排水のところとね一緒にこういう感じになっております。でこの辺は工夫次第ですよね、はい、使うときは。でインバーターも1500積んでありますので、 AC がないところでもバッテリーから、100V 作ることができます、はい、ちなみにバッテリーは鉛バッテリー、鉛バッテリーです。の何ワットぐらい入ってるんですか。2発、ちょっとわかんないです、ちょっと見てみます。あ、バッテリーは2発積んでますね。200ワットっすかね。そうっすね、多分200ですね。100で、でインバーターがここにいかついのが、はい、こんないかついのがついてます。1500で、もうなんか2000ぐらいいっちゃいそうなぐらいの大きさですね。うーん、ありがとうございます。でこちらがコンロですね。コンロも三口コンロがですね、ついております。すごいがっつりした五徳もアメリカンらしいですね。で、下がオーブン、オーブンもほとんど使ってないんじゃないかぐらい綺麗に使ってないですね、はい、2021年モデルですからね、はい、ほぼ新品、まだ2年経ってないってことですよね。そうです。11月でしたっけ。9月です、ね、あ、9月だ。でもうあと9月でなったら、2年になるってことですね。はい、でファンもついてて、上にこちらも日本製の電子レンジがついておりますので、めちゃくちゃ、効くと思います。アメリカンの、ね、電子レンジは本当に5分やってもね、全然あの温まりませんので、これはね絶対変えなきゃいけないやつですよね。はい、はい、で冷蔵庫がこちらです。ちょっとなんか僕のよりもね大きいかなっていう感じですね。冷蔵庫十分いろいろ入っちゃいます、これ長旅でも。で上が冷凍庫になってます。で、こちらで、ね、オートと、オートにしてやるとガスと電気がですね自動で、切り替わります。 AC 入れてたら AC だしが、AC 離したらガスに切り替わってくれるよというタイプの冷蔵庫、これは本当にね便利ですね、アメリカン。こっちも収納ですね。なかなかね、結構このタイプ収納がすごく多いなと思いました。ま、ね、うん、で上も収納がついてて、はい、こんな感じです。でこちらにも収納ですね。リビングルームの今上の部分ですね、こんな感じで収納がついております。でこっちが Bluetooth、外にも出せるし内側にも聞けるタイプで、はい、で、地デジのアンテナをね積んでいるということで、シャープ、両方とも、レコーダーとテレビ、はい、これもちゃんとついております。テレビも見ます。ただ BS がそうですねついてないという感じでございます。でこちらもですね、ベッド展開が、できます。こっちもベッド展開できます。ちょっとねパッとできるんで、こっちだけ安さんにやっていただいて、はい、こんな感じですね。ちょっとね大人の男の人だと、縦が狭いかなっていう感じなんで、お子さんとかがね寝るには十分なサイズですね。女性もいけるかな。そうですね、はい。でこっちも、はい、こんな感じでございます。リビングも全部だから6人ぐらいは、はい、6人家族でもゆったり座れますね。そうですね、はい。あんまりだからな、アメリカンでこんだけリビングがでかいのって結構珍しいっすよね。だいたい狭いですもんね、リビングって。そうですね、この字になってて、スライドしないタイプではいい感じ。そうですよね、うん、こんだけ大きいリビングがあるのは特徴的かなと思います。はい、一個一個はでかいですよね、うん、リビングがでかかったりベッドがでかかったり、はい、というタイプでございます。ではこの後ちょっと緊張している安さんの料金の発表でございます。はいはい、旅する勝又家、はい、ということで見させていただきました、安さん、はい、ありがとうございます。
っとこんなにねシラフで近距離にやってたのに、はい、ちょっと緊張してますね、はい、買ってからまだ、1年とちょっとで販売、はい、売りたいなっていうことになったと思うんですけれども、はい、なんでこれ売りたいのかなっていうところを聞きたいなと思いまして、ですね、はい、まあ、このトレーラーに全然不満とかそういうのはないんですけど、そうですよね、めちゃくちゃいいトレーラーですよね、はい、まあ、もう買った当初は、はい、夫婦2人で使う前提で、はい、まあ、広いベッドがあって、うん、広いリビングが2人で使うには全然申し分ないリビングがあって、ね、逆にこれ2人で使うのがすごく贅沢なトレーラーですよ ね、 そうですね、まあ、ご家族でも全然いけるんですけど、はいはい、で、って思ってたんですけど、はい、ちょっと大きくなった子供たちが思いの18歳と20歳そう思いのほかついてくると、旅にね、はい、それは嬉しいご感でもありますよね。そうですね。そうですね。うん、で、女子なんで、まあ、はいはいはい、結構荷物が多くて、まあ確かに。で、まあ二人がここでベッド展開しちゃうと、うん、まあテーブルをまた、そうですね、うん、戻さなくちゃ案内とか、はいはいはい、まあ結構荷物が多いとそのすれ違いが結構大変だったりとか、うん、確かに。まあちょっと贅沢な悩みといえば贅沢な悩みなんですけど、それでちょっと大きくしちゃおうかなと。はい、大きくなっちゃうんすか。なっちゃいます、ね、なっちゃいます、はい、スライドアウトはします、しちゃいます、はい、タイプとしては、ジェイコのまま、そうです、ジェイコのジェイコのやつをまた、もっと大きいやつってなると、はい、僕のタイプに似てるようなやつ、まあ、2段ベッドはないんですけど、マスターベッドルームがあっ て、リビングスペースが広いみたいな感じです、ね、広いみたいなの、リビングスペースがガンとこうスライドアウトする感じです。もうそしたら子供たちついてきても大丈夫じゃないかなと、はい、はい、ということで安さんが、買いますと、はい、買います、はい、そのためにこれをね、はい、1回売却して、はい、そっちの頭金というかにできたらということでございます。で、気になる料金はいくらでいこうかなということなんですけれども、はい、税込みでバスッと650万円で、はい、販売させていただきたいという感じでございますね。はい、今これちなみにいくらぐらいになってるんですか。新車で買おうと思うと、はい、790万、車体だけで、車体だけで、じゃあもう1000万近くいっちゃうって感じですか。いっちゃいますね。おそらく乗り出し850、あ、でもオプションにもよりますね。そうですね、うん、だから今結構オプションついてたじゃないですか、はい、ソーラーついてて、はい、であとウォシュレット、ウォシュレットついてるのと、あとインバータ、インバータ、あと地デジ、地デジ、テレビ、テレビですね。日本製のテレビとレコーダー、レコーダーとあと電子レンジついてるんで、結構もうこれ以上別にアメリカに足す必要ないぐらい、まあ、もう普通に全然使える。そうですよね。もうムーバーつけたってどうせ動かないし。はい、そうです。ということで、オプションは多分モリモリに、これ以上つけるとしたら何っていう感じ。リチウムバッテリーとかですかね。あ、そうですね、うんうん、それぐらいですかね。でもまあ鉛バッテリーもまだ1年ちょっとしか使ってないんで、うん、はい、まだ全然元気、そうですね、っていう状態でございますので、うん、もしですねアメリカのこのサイズ気になってる方ですね、まあ、このサイズを気になってる方っていうのはそんなにね、そうですね、ちょっと車も選んじゃったりしますからね。そうですよね、逆に車もちなみに安さラプターを、ね、はい、引っ張られてるということなんです、まあ、ラプターぐらいだったら全然余裕だし、そうですね、タンドラとか、うん、そういう感じですよね、はい、結構がっつりした四駆、そうですね、じゃないと、まあ、厳しいは厳しいかなというところでございますので、まあ、そんなに、ね、いらっしゃるかどうかはわからないぐらいなんですけれども、もしよかったらですね、安さんの、インスタでいいですかね、はい、インスタとあと E メール、はい、概要欄にですね貼らせていただきますので、気になる方は安さんに直接ですね、聞いてみていただけたら、まあ、値段交渉等ね、はい、含め、はいはい、していただけたらいいかなと思いますので、はい、ぜひよろしくお願いいたします。めちゃくちゃいい方です。そんなに無口な方なんですけど、めちゃくちゃいい方なんで心配はないかなと思います。ということで、ご視聴いただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。インスタとかもねやってますので、ぜひ僕のもフォローしていただけたら嬉しいと思います。ということでありがとうございました。安さん、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。いい方が見つかるといいです。はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあね、バイバーイ。乾杯。
旅する勝又家のサブチャンネルクラフトビール職人ビールアゲインブリューイングが始まりましたので、ぜひ概要欄からチャンネル登録よろしくお願いいたします。またキャンプ場ビーアゲンビレッジもやっておりますので、概要欄からぜひ見てください。それではじゃあね、バイバーイ、ありがとうございました。